あ、クルーズが来ますね。まあまあ、いっか、もう、動画流そう思ったけど。はい。まあ、クルーズの皆さん、こんにちは。人類呼び子でございます。複雑に行くのは現代社会すると見せる。なぜ今、徹底的に加味する人類呼び子のお時間が来ました。次回は私、人類呼び子塾長でございます。よろしくお願いします。はい。まあ、そういうことでね。これは、ここに書いてるコメントに対して悪口を言うっていうのが、まあ、クルーズのパターンなんだね。はい。ということで、なんか今、ドワンゴの方でね、教育産業に力を入れるっていうことで、なんかありますよね。塾だとか、学校だとか、やってる。なんか、その教育事業発表の話をやってます。まあ、またあとこれは後で見てもいいんですけど。はい。まあ、あんまりね、思ったよりは、あんま思ってれば僕はこれはね、成功しないんちゃうかなっていうのは思ってるんですけどね。ちょっとね、教育、これでも、江野高等学校とか、あれなんですかね。これ、認可申請中言うてて、認可おりひんかったらどうすんやろねっていう。都構想塾やれんの お前ね。あ、ごめんなさい。んでね、今日もね、これも仕事の関係でね、1枠できるかどうかのぐらいです。あ、ごめんなさい。2枠できるかどうか、感じです。ちょっとね、実はね、急遽ね、急遽ね、ちょっと時間ができましたんで、やってて、本当はね、やる気なかったんですけどね。まあまあまあ、やる気なかった、やる時間がなかったんですけど、ちょっと時間できましたんで、やった感じです。はい、まあそんなところですね。はい、ちょっとね、教育についてはね、またゆっくり折を見て、言うんですけれども、このね、角川がやろうとしている教育がね、っていう、僕はちょっと思ってます。ちょっと、でもまあ、それは、そうそう、手広げすぎて収拾つくのかな、いうコメントありますからね。青田狩り場、どうなんやろうね。まあ、それはちょっとこれまた、これはね、ごめん、今日ちょっとまた夜にね、動画見たいなというふうに思ってるんで、ちょっとゆっくり見ますわ。教育に関してどんなんかなっていうので、ちょっと気になるんで、後で見ます。後で違う、夜見ます。で、これ一通り見たときに、ちょっと僕が一応教育のプロとしてですね、どういうふうなもんかっていうのは、また、その次の日、まあ、明日金曜日もまたちょっと、明日金曜日はいけんのか。明日金曜日はいけるかな。まあまあ、またちょっと話。トヨタがやってると、いや、そういうこ、だから要するに、不登校の子とかいるじゃないですか。学校とか。で、そういう子に学びの機会を与えるっていう。一応そんな感じでネットで高校やったらね、いいと。で、学校のカリキュラムみたいなのを作って無理から学校来なあかんっていうスタイルではなくって、学べるときに学んでいくっていうスタイル。学んでいいかなっていうときに、やりましょうっていう。だから勉強するペースは自分で作れますよ。で、いざ勉強するって言ったときのコンテンツは提供しますよっていう、まあ、高校スタイルなんです。で、まあ、理想は理想でね、まあ別にいいんやけれども、まあ果たしてこれうまくいくのかなっていうふうになると、僕は、まあ、この人たちが思ってるような方向には運ばんと割と失敗するんかなっていうのが見えています、今のところね。まあどういう授業が展開されるんかっていうのが、ちょっとまだ、未開拓なんやけど、まあちょっと無理やろな
ちょっと無理というかね、学校に行かない子の気持ちのことがまだ分かってないかなっていうのがちょっと思うんで、ニコ生将棋放送も関西将棋会館使ってほしい。あ、そうなんですか。引きこもり産業の学校版、まあまあまあ、またちょっとまた見ますわ。また見まして、今ちょっと声消してるしあれなんでちょっと分からへんねんけども、ただね、もうちょっと本当に教育の専門家入れてね、ちゃんと練ってやった方が僕はいいと思います。教育はね、やっぱライブじゃないとね、あかん部分があるんですよ。これはこれちょっと理屈の問題じゃなくってね、ライブじゃないとちょっとあかん部分が、あ、ライブっていうのは生っていう意味です。生放送ではなくって生でやるっていう。で、ライブじゃないといかん部分が結構あるんですね。で、それを一律こうやって通信、まあ映像を使ってやっていくことによっていけるかなっていうところはちょっと違うんちゃうかなというのが僕の中でのずっと昔からの疑問。で、もっと言うと、こんな通信制で高校資格取ってね、勉強していこうっていう意欲がある人は基本引きこもらないです。前提が完全に間違えてて、なんて言ったらいいのかな。もしも、やる気があるんだったら、基本は引きこもらないです。で、これは、実はね、ひろゆきくんいるでしょ？西村ひろゆきくん。で、西村ひろゆきくんも、どうなんかなって言ってるんで。どうなんかなって言ってたから、まあ、同じこと思ってるねって思って。まあまあ、ホリエモンはちょっと楽観的な意見言ってたけどね。まあ、そういう風な感じです。はい。これね、今誰か書いてたけど、大人向けに作った方がいいんちゃうかなっていう気がするんやけどね。だから高校じゃなくって大学みたいな感じのを作っていった方がいいと思うんやけどね。で、大学教育作ってうまくいって高校に下ろしてくるってやった方が成功するような気がするんですけども、いきなりちょっと高校からはハードル高いに違うかなっていう。で、これ見てると全部 IT 関係でしょ？なんかちょっとその辺がってかね。ディベート授業とかね、教育っていうのはね、やっぱりちょっと肌に触れてというか呼吸というか、なんかね、ネットだけで全部改善できるわけではないので、ちょっと疑問かな。サドルがまた大学統合に対する批判をやって、どこでやってたの？どこでやってました？ネットでやってんの？ビラ配ってんの？よくわからへんねん、どっちなんかが。なんかそういう、現役プログラマーの直接指導でって言ってるけど、これ基本的にプログラマーを目指したいっていうのがあってやってるだけなんで、別に、高校生じゃなくてもいいよねっていう感じするけどね。大学の目的は何ってどういうこと？大学の目的、どっちの話います？統合の話と、今、こっちの大学教育の話をしてて。だからまあ、なんか、今どっちの話をしたいんかなっていう。なんかね、一流のいろんな分野の先生を集めてきて、授業をやれば教育が成功するみたいな感じのベクトルで、これ今ドワンゴやろうとしてるんやけどね。まあ、果たしてどうかなって感じですね。果たしてどうかな。まあいいでしょう。あ、こんにちは。はい。みんな声カッサカサやなって。
これね、何が腹立ったかっつったらね、この今ね、やってるこの2個、この今、公式でやってるでしょ？これ今や、このページやけどね、これやってるところでね、個別指導って書いてる子がね、子供の子になってんねん。これわざとな。個別指導塾、坪田塾の個別指導の個別って子供の子って書くん。わざとこういうとこなん。こう漢字間違えてないの。こういう個別指導ってあえてこんな風に書いてるんだ。統合大学のあり方が、ああ、そういう意味ね。いや、大学の統合いうのは運営形態を一つにするっつうだけです。今、大阪市立大学と大阪府立大学っていうのがあるんですけれども、それの統合形態を一つにしましょうっていうことです。で、まあ将来的にはその大阪都っていうのを作ってね、その大阪都が大阪都立大学っていう規模の大学を経営するっていうだけの話です。で、大阪府立大学にある長所と、まあ大阪市立大学にある長所を両方合わせて、もっと先端の研究やっていったりとかね、そういうこともできるので、統合学者の方とかはね、割と植えるか、学者だとか学校運営を本気で考えてる人たちからは植えるかもな話な、そういう話だから、統合はその税金的にもまあ納めていくっていう話もあるんやけど、もう一個はね、日本におけるその何ちゅうのかな、最先端科学技術の研究、まあ文献もそうなんやけど、やっていくってことです。規模が何度も言うけど神戸大学並みになるんで、国立大学並みの規模になるんですよ。これ2つ統合するとね。だから強化していくってことです。強化し、しかもコストを安くできる。大学は人脈作るとこってイギリス大学、それはね、外国の大学の話。外国の大学は、例えばロンドン大学だとか、ああいうとこ、ロンドン大学ってあったよね、ケンブリッジもそうなんだけど、ケンブリッジやロンドンって世界中から人が来るんですよ。で、世界中から人が来てね、で割とその辺で勉強した人っていうのが自国に帰ってって、そこそこみんな要人の職に就いたりする人が出てくるわけだから、大学の中で縁故作っておくと、それぞれ将来社会的に地位を得た時につながりになるから、なんていうのかな、まあ人脈作りっていう言い方をしてるのは、それは正しいと思う。ただそれはね、外国の大学のあり方であって、日本ではまだ弱いよね。もうちょっとそういう風になればいいと思います。塾長は当初大学統合に反対、いやいや、反対してないで。誰か間違えてない？僕、大学の統合には全然反対してないですよ。大学、片方の大学を潰すっていう話になったらいかんけれどもって言ってただけ。大学統合の話っていうのは全然賛成ですよ、前から。だから大学統合がね、大学潰すの話になってたらあかんけれどもって言ってた。そういう話。別に統合していくのは全然構わないですよ。なるほどっていうの。そうそうそう。でも日本の大学ってまだその世界中のね、頭脳がやってきてね、で各国に散らばっていくっていうスタイルになってないんで、だからこれからですよね、そうなっていくには。民泊の授業も大阪府が賛成、そうそう、大阪市が反対やろ。だからもうそんな風に何でも反対してくんね、大阪市議会って。だから大学統合なんかもそういう感じ。ちなみにその生主もアメリカ、そうでしょ。だからアメリカの大学に、出てる、アメリカの大学なんかもこれ世界中から来るからね。世界中から人が来て世界中に散っていって、でその世界中の中でそれぞれ活躍していきはるんですよ、みんな勉強したこと使ってね。
だからあの時同じ母校で学んだねっていうのを国境を越えてこう友人ができていくので、それはとてもいい話。日本なんてたかだか京大閥とかね、東大閥とかを国内でね、言い合ってるぐらいでしょ。そんな狭いこと言ってるようじゃダメですよっていう。それは世界に負けますよ。東京大学だって世界から比べたら、もっと下か、わからへんけど、なんかなってるでしょ。少子化で、まあ、わけのわからん、わけのわからん大学が多いことは確かやね。多すぎ多すぎ。明治時代の国立大学設立の目的は知らんわ。官僚を作ることでしょ、基本は。官僚を作るための大学でしょ。それ以外はいらんっていうのが基本的スタンスじゃない。あの時はまあ軍隊もあったんで、本当に優秀な人たちは軍の学校に行ってたんですよ、あの時代はね。だから何やったっけ、司馬遼太郎の、雲が如くでよかったっけ、NHK でもっくんとかがやってたやつ。ああいうふうに優秀な本当の人たちって軍隊行きますよね、基本ね。軍の学校に行って、だから昔は軍学校の方が優秀な人多かった。ごめん、坂の上の、ごめん、全然忘れてたわ。坂の上の雲とか見てもらったら分かるんやけど、優秀な人たちはどっちかというと、軍の学校にどんどん行くんですよね。軍隊の方にどんどん行っていて、むしろ普通の学校っていうのは、まあ、どっちかというと、まあ、ちょい優秀な人みたいなイメージが多かったよね。だからまあ、この話いつも言うけど、特攻隊なんかに行った人いるでしょ。特攻隊なんかに行った人で、その生き残った人たちの話を聞くとね、もう特攻で、そのなんか上の方でやってた人たち、まあ、実際特攻行っちゃった人もですけど、みんなむちゃくちゃ優秀やった言うてますもんね。証言聞いてると。もうすごく優秀で、すごく勉強もできそうな感じの人やけど、だからそういう人を犠牲にしてるんですよね、日本ってね。アホな国ですよ。だからいつも言うけど、ああいう人たちが今の日本にまだほんまに生きてたらね、もっと変わっとったんちゃうかなっていう気するけどね。まあそれぐらいなんか優秀な人いっぱいおったみたいですよ。阪大の設立目的は知らん。知らん。知らん。阪大のあれ見てください。ホームページ。見てください。まあそんなところでね、まあどう言ったらいいんでしょうかね。まあ言ったら私立大学と大阪府立大学は統合した方が、統合案件だけがだから残ってるね。統合案件だけが、でもこれはもう吉村さんがやっていくしかないっていう話。これがもう最後の最後、まとめるっていうところでまとめきれなかったのが統合案件だけって言ってたね、橋本さん。あとは全部行政の方で、案はまとめたけれども、まあ、市議会が OK 出さないと言うてましたね。まあ、そんなんですよ、所詮。だから進まへんのですよ。だからまあ大阪もね、これからまあ、その統合案件も進めていくとは一応言ってるから。まあ、そういうことでしょうね。何の話するんやったっけ？副首都構想。反対してる？いや、分からへん。統合案件については別に反対とかしてないんじゃない？高齢者あんま関係ないんで。市議会だけですよ、反対してるの。だから市議会は自分たちの利権がどんどんなくなっていくようなことに関してみんな反対してんのよ。もうなんで反対してるんですか？言うたら利権だけですよ。反対の理由が全く分からへんねん、だから。だから住民とか住民にとっては別に何の問題もない話なんやけど、市議会だけがなんかこう
だからね、もうだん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 こう悲しい話なんやけど、市議会だけが反対をしてんね。流れから言うと、だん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 市議会だけが反対していってて、で市議会が言ってることを、わけのわからんことを鵜呑みにしている団体だけが反対していってね。だけどそれって結局市民からしてみると、別にいいんじゃないっていうような話になってるから、まあこの前の吉村さんの選挙なんかは別に吉村さんが圧勝しちゃうんでね、もっとこうなんて言ったらいいのかな、みんながだからみんなのためになるように、それこそね、それこそ住民市民の利益になるためのことを考えていくとね、維新のような話になっていくっちゅう話よ。でも残念ながらそうですっていうこと で自民とか共産がその反対している理屈がね、もうむちゃくちゃすぎてね、よくわからへん。で僕はさっきから前から言ってるのは、その今国公立大学から文系がなくなろうとしてるんですよ、あの安倍さんの指針でね。文系の大学がなくなろうとしていてて、このまま行くとね、文系の力が落ちてしまうかもしれないから、だから最初は反対してたんやけど、もう国立大学から全部文系じゃなくなってもいいと思ったんよ。なんで思ったかって言ったら、この大阪都立大学ができた時に、これ文系絶対残すんで、大阪都立大学で優秀な頭脳を引き受けたらいいなって思ってね。国のお金に頼らんかったらね、好き勝手できるから。だから国のお金には頼ってないから好き勝手やるよ。で、文系の学部どんどん優秀なもんね、増設できるんやったらやってってね。ほんで、引き受けたらいいね、大阪でも。で、大阪から今度ね、知識得た人が、どんどんまた外に国際交流してって、国際都市になってったらええわって思ってね。もうどんどんなくなってもいいと思って。都立大学でやるから。優秀な人みんな大阪おいでっていうね。そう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 。だから、どんどん大阪都立大学に来ればいいんですよ。まあ、そう思うようになったんで、もういいです。てか、無駄な道楽学部に公金突っ込む意味がわかんない。いや、文系だって、いりますよ。本気でやろうと思ったら。本気でやろうと思うとね、どっちかというとね、人にお金がかかるのよ。理系は設備とかにお金かけるから分かりやすいんやけれども、文系だって、人呼んできたりね、いろんなそういうフィールドワークやったりだとかね、お金かかるんですよ、本気でやれば。あれ、今の日本の大学ってその自治研究とかが少なすぎるからお金かかってないように思うんやけれども、自治研究増やすとね、すごくお金かかるんですよ。移動費だとか、やったりとか、本気でしようと思うとね、本気でやってないだけで。いるよ。だから設備費はかからんけど、移動費だとかそういうのをやろう、本気でやろうと思ったらかかるよ、それ。文学部とか人文学とか社会に出てもあまり見えない。それはね、社会に出てね、身につかないような内容になってるからあかんのよ。研究というのは、だから人文学部とか社会学部ってほら分けてるぐらいでね、直接関係する分野もあれば、後々になって関係していく分野もある。そんなん言い出したら、京都大学の山中先生の研究なんてね、医学にすぐに役立つわけじゃないやんか。iPS 細胞の研究なんて、基礎医学研究ですかね。ああいう分野なんていうのはすぐには役に立たへんけれども、でも必要な研究でしょ。で、文系の分野もあるんですって、そういうの。だからそういうふうなことを、考えていくと、本気でちゃんとやるんやったらいらん研究はないねん。ただ、今手抜いてんねん、みんな研究に。だからそういう問題ですよ。私と討論してるこの国語レベルがね。クレハさんとイソロクさんの
話がだんだん深みが出てきたね。同州制の方が。上のアホアホ IR カジノ構想の議論と比べたら全然内容と質が違うよね。もうクレハさんと磯六さんなんかどこにどういう風な設置をすればいいかとか、もうそんな話になってるやろ。うん、どういう風に橋を架けたらいいのかとか、どうやったら同州制の機能が良くなるかとか、そんな話してはるんで、ああいうのが議論なんですよね。深みのある議論っていうのはどうやっていったらいいのか。だから弱点はあることを認めて、その弱点を補うためにどうしていったらいいでしょうかっていうのが一番建設的な議論なんやけど、そんなもん賛成反対だけやってる議論なんだ、もうアホみたいな議論なんでね。うん、昨日松井さんの会見で言ってたけど、維新以外の政党は大学統合の関係者会議と勉強会一切参加しない。そうなんですよ。そうなんですよ、結局。やんややんや言うてる割には、じゃあテーブル用意して意見聞きますよっていうところに来ないねん。アホかっちゅうねんで、そんなもん何の説得力もないわ。大学を4年間の猶予期間を目的に入門。だからそういうことやってるからあかんねんで。だから、いつも言ってるけど、入るとき簡単にして、出るとき難しくしてやったらいいんですよ。ずっと言ってるやん。出るとき鬼のように難しくしてやったらいいんですよ。もう4年間みっちり勉強しないと出られないようにしてやったらいいんです。なら質は上がりますよ。うん。それだけのことです。だから、やり方が間違ってん。うん。もう、あれですよ。ビリギャルの小林さやかさんも出てるね。バンバンやったったらいいんですよ、バンバン。うん、受験重視って、もはや害、そうですよ。うん。そういうことなんです。それに早く気づかないと。よいしょ。はい。すいません。これでちょっと終わりです。ごめんなさいね。ちょっとお仕事行きますので、これで終わりになります。いけるかな。ちょっと待ってね。忙しいわ、もう。忙しいわ。雨降って、あ、ほんまに傘持っていかなあかんな。まあ降る言うてたからね、ずっと天気予報では。今日は全然織り込み済みなんで大丈夫です。はい、まあまあこんな感じか。はいはい。まあこれから出かける方、僕なんですけどね、雨気をつけてください。そうそう。だから大学はね、何度も言うけどね、入るの簡単にしてね、出るの難しくしたらいいんですって。昔から言われてることやのに。でも、難しくしたらいい。まあでもね、就職活動とかがあるんでね、まあその辺のところはちょっと配慮してあげなあかんかもしれへんねんけれども、基本は出るのは難しくした方がいいと思いますよ。本当にちゃんと勉強しないと。まあ、レポートの数ガンガン書かせてね、勉強めっちゃやってね。だからその代わり、やっぱりちょっと授業料とかね、その辺のところもちょっと考えてあげなあかんとは思うよね。まあ、無償化まで行けたら一番いいんやけれども、まあ、大阪都立大学がそのモデルになってくれたらいいなという気はするけどね。広域行政って民泊とかも入るんですね。インフラだけだと思った。要は大阪府全体に関わること。大阪府全体に関わることに関しては、で、観光行政というのは今、府市一体化してるんです。観光行政に関しては、府市一体では、これが昔はね、バラバラやったからむちゃくちゃやったんですよ。それを府市一体化にやったから、こういう民泊の話とかね、こういうことも府の方で。できるようになったわけ。
出るの難しいにすると授業料が、だからそこはね、やっぱりちゃんと、さっきも言ったけども、税金投入してあげんとあかんとは思う。教育っていうものは、ちゃんとやるんだったら税金を投入してあげないといけない分野です、教育っていうのは。これを日本では無駄だって昔から考えてたから、変な教育になっちゃって。でも教育は本当にお金かけなあかん分野です、これは。利益はすぐには生まないよ。そんな100円出資し、1000円出資して1万でリターンとかそういう世界じゃないけど、でも必要。人材育成にお金をかけるっていうことはやらないかん。で、この国が一番やらなかったことやねん。官僚だけを作る教育をやってね。で、官僚を目指さないっていう人は基本ドロップアウトだっていう教育にしちゃったわけよ。それがいろんな弊害を生んで、今変な人材しか生まれへんような国になっちゃったやろ。それは国力疲弊するって、そういう意味では。あんまり国力とか言いたないけどね。疲弊しますよ。大学館、体育館廃止。いや、体育館廃止は別に関係ないけど。まあ、そういうことです。だから、一番やらなあかん。だからね、バブルの時にめっちゃお金入ってきたわけやんか。で、あのお金をね、いつも言ってるんやけど、あんな建物とかインフラとかわけのわからんものに使って、今全部失敗してるやろ。まあ、大阪もその煽りを受けて失敗したじゃないですか。で、本当はね、あのお金をプールして、大まかに言うと、社会保障のお金とね、んで、大まかですよ。大まかに言うと、社会保障のお金、それから教育予算、それからまあ防災でしょうね。広くこの3つはね、しっかり、まずは保障する体系を取らなあかんかったんですよ。これ後の祭りですけどね、今言ってもね。で、それをやらなかったから今みんな苦しんでるやん。っていうお話ですよ。だからね、これがね、やっぱり今の日本がダメになってきた理由ですよ。教育に一番お金を投じなかった国の将来がこうなるって話よ。憲法教育すらろくにできひん国になってね。で、国民が憲法を語れない人間ばっか出てきてね。ほんで、あの憲法改正とか言ってね、どさくさの中でね、全体主義になるような憲法を作ろうとしてるんですよ、それこそ。それこそ、全体主義化しそうな危険のある憲法を作ろうとしてるんですよね。それをスルッと通そうとしてるんですけど、そうは問屋がおろさへんぞっていう話をね、うちでずっと言ってます。単年度予算、そうそう、だから単年度予算制度というものをそもそも間違ってんのよ。もうそれがね、これ松井さんが言ってたね、その予算は使い切らなかったら来年度は減らすっていう、この制度があかんねんってもう言ってるやん。だから、地方交付税交付金の話だとかね、あの辺のところがむちゃくちゃになってくんねん。で、臨済祭。で、結局何に現れてくるか言うたら臨済祭とか、あっこの話に現れてくんのよ。そういうことの弊害が全部臨済祭の話につながってくるね。あんなことやってるともう、むちゃくちゃですよ。都構想の区割りは各環状線を中心とした区割りがいいと思う。湾岸区の中心は弁天町や東区。ああ、キーステーションになるようにってことですね。まあまあ、それは、一理、うまくやってると思う。ただまあ、環状線プラス、今、一応地下鉄もあるんでね。臨済祭っていうのは、むっちゃ簡単に言うと、地方交付税交付金があるじゃないですか。で、地方交付税交付金が、払い切れない時があるわけよ。国の方が、まあ、むちゃむちゃ単純に言うと、1000万円、地方交付税交付金渡しますって言うけど、実は手元にもう300万円しかないので、700万は渡せませんっていう話になるわけやんか。だからその700万円分を借金したことにして、臨済祭っていう形で地方はね、それ記録しておかないと、国の方の理屈としたら、
後から700万円を将来的に払っていくので、まあ、分割になるかどうか分からへんねんけども、穴が開いた部分は国の方が払いますので、渡しますので、とりあえずは帳簿付けとして臨済債という形でやっといてくれまへんかねっていう制度です。だからこれ臨済債を、よくこれ経済やってるやつがまたバカで言うと怒られるけど、それを決めるのは地方公共団体なんで、決めた以上は地方の国債な、借金になるんですとか、またわけのわからんこと言ってる人いるんやけども、これ帳簿上にちゃんと臨済債を増やしたっていうのをつけておかないと、将来その交付税のお金が入ってこないんですよ。あ、いらんのねって話になるわけよ。だからこの制度がおかしいねん、そもそも。うん、そうそう、飲み屋のつけと一緒ですよ。ただそれだけのこと。だから臨済債そのものの内容は地方交付税交付金の、トランスフォームしただけの話です。内容一緒です。だからその分で本来使わなかったお金が今現金で渡されへんから、帳簿で臨済債っていう形でつけといてね。まあつけるつけないは自由だけどねっていうわけのわからん制度なんですよ。つけるつけないは自由なんだけど、臨済債っていう形でつけておけば将来的に払いますよって国の側が言ってるだけの話なんですよ。だからつけるつけないは自由だけどねって言われるけど、それつけなかったらいらないのねって思うよって言われたらね、つけざるええへんやんか、そんなでしょ。うん、それはあそこ見たら載ってるよ、総務省のところに、総務省のところに書いてる。誰かほら、うちのこのクレハさんが書き込みしてくれてるね、いつものところに書いてあるよ。うん、そういう話ですよ。だからつけといてね、で将来払うから、でつけてなかった、つけるつけないは自由なんだけども、つけておけば将来払いますよ、でもその発行権限は自分たちがやったことにしといてねっていう制度ですよ、臨済債なんて。めちゃめちゃ簡単に言ったら、そんなもんつけとかなしゃあないやんか、将来もらわなあかんねんから。さすが借金のことに詳しいんだけど、うるさいわうるさいわ。国の借金ってもともと大阪で使うよ。だから交付税交付金ね、交付税交付金、手形渡す感じ、まあまあ形としてはどれも一緒です。ただ手形っていうのは借金する側が、借金する側がサインするやろ。いついつ発行のためのうんぬんかんぬんっていうのは借金さしてねっていう側がするんやけれども、これをなぜかお金をもらう側が借金する形で出すっていう、なんかわけのわからん制度にさせられてるのが臨済債なんですよ。だからそこだけ取ってね、地方公共団体が決めたから橋本がお金出したん、橋本が借金やったんだとか、維新が借金やったんだって言うんやけれども、いや、それ違うっちゅう話は、そういう話ですよ。つけとかへんかったら、将来けえへんねんか、しゃあないやん、つけとかんと。帳簿上に。っていう話。だから、臨済債ってそういう仕組みなんでね、勉強してから言ってこいっちゅう話ですよ、またそれも。内容は地方交付税交付金です。もともと。もともと。でもそれが足りひんから、つけといてって。今現金で渡されへんからつけといてっていう話。うん。それだけのことです。で、それが別に大阪以外にもどんどん他のとこでも起きている。それは国に金がないからです。うん。いつ帰ってくるかわからへんけども。反対派の人は理解できる。バカだからね。聞く気ないからね、もう。いや、だから、もうね、これもうほんま言いたかないねんけどさ、もう僕あんまりこういう言い方したくはないんやけど、もう分かった。はっきり言うわ。社会常識がなさすぎる。最低限必要な社会常識がなさすぎる、もう反対派の人たち。もうこんなんね、社会常識の話やんかって、社会常識をわざわざ説明するって難しいよねっていうのを分かった。もうそれをね、痛感した。社会に出てからもう一回言っといでっていう。
当たり前の窓口の話もね、そのリニアの窓口の話、その府市一体となって窓口になったらいいじゃないですかって、お前どこの世界にね窓口がね2人いてるところがあんねん言うて、外の会社働いてやってみんな、窓口2人3人になった時に向こう嫌がるわ言うのね、知らんでしょもう、いやもう社会経験が全くないんですよ。自分の意見と違うと見下してないやんか、社会常識の話やんかそれって。それ社会常識の範囲内ですよ。あのね、じゃあ皆さん自分の立場になってみ、今から例えばクレームを言いに行ったりとか意見を言いに行ったりするときに窓口2個やったらね、どっちに言っていいねんちゅう話になるやんか。どんな会社もどんなところもこういうご相談はここにしてくださいって窓口1本でしょ。この1つの相談に対してあっちにも相談してもらってもいい、こっちに相談してもらってもいい、またまたこっちに電話してもらってもいいなんていうふうにぐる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 回ってたら、一体どこにやったらいいねって話になるやんか。それ日常生活でも分かる話でしょ。で日常生活で分かる話は別に行政単位になったって一緒ですっていうだけのことよ。何か物事を進めていくときに窓口が一本化してなかったら話はできません。だからいつもその松井さんが言ってるのはね、その自民党がうんぬんかんぬん賛成とか言ってますけど、それは大阪府自民党だけが OK 言ってもダメなんですと。大阪市自民党、大阪市議会の自民党も一緒になって賛成してくれなければ、自民党という形の窓口が一本化してくれへんかったら話にならへんって言ってはるやん。あの話なんですよ全部。そのことですよ。それ常識ですよ。話すんのにちゃんと窓口1人にしてもらわない話できへん。だから今軽減税率のことで揉めてるやんか。軽減税率のことあれ、なんであんなことになってるかやったら、窓口一本化してないから揉めてんねん。これ一体誰とどういう話をすればまとまんのかって今国レベルでえらいことなってるやん。あれ窓口複数化してるからなんですよ。今軽減税率で揉めてんのあれ、この人とこの人だけの権限で話を進めていくってやったらいいのに、あれバランバランにいろんな人間がいろんなこと言い出してるからまたむちゃくちゃになってるやん。でなんか知らんねんけど公明党とだけ話するんか思ってたら創価学会と話してたりしてるやろ今自民党って。あんなことやっとったらまとまるわけないやんそんなもん。んなもん軽減税率のこと全然まとまらへんやん。あれ窓口がぐちゃぐちゃになってるから、あのもんはね完全に窓口一本化してお互いにちゃんとやってんで、その手前でみんな集約していってね、話し合いをこの人とこの人だけの話し合いで進めていくってやらへんから今あんなことなってんねんで。だからリニアだってああなる言うてんねん、その府と市がバラバラに窓口になってしまったら。でその間に選挙なんか起きちゃってね、なまた府長と市長がね考え違う人間がバラバラになっちゃうと、まあ、余計進まへんよ。こんなもん常識やんか。だからたらい回し、そうそうたらい回しの状況になるわけよ。あのでそんなたらい回しの状況になるようなところと交渉なんかする気ないですわってそら言うやんか。でしょ。それ常識が考えて、皆さんだって役所行かれてぐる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 たらい回しにしたらそんなもん起こるでしょうよ。あれと一緒ですよ。あ、はい、あマリリンさん、あのごめんなさい、あの荷物来ました、ありがとうございますちょっとマリリンさん来てください、すみません遅れまして申し訳ないです、荷物来ました。またあの放送させていただきたいと思います。というね、ことなんですよ。だから軽減税率とか見てもうたら、まあ進まへんや話、あんないろんな人間が出てきてしもうとか、あれ収拾つかへんで、あんななったら。
分かってない。でも今までその自民党だとか規制の政党中のああいう組んでやってたから話が前に進まへんね。これ多分軽減税率まとまらへんで。まとまらへんで。まああそこまで行ってもうたらもう、なもどうなんねんいう話で。来年の今頃も話してんじゃない。こんだけ窓口がちゃんとしなかったら。もう一回窓口の政党のための話し合いをしますっちゅう、また。ことになるで、うん、イチャモン優勝だからね。そうそう、イチャモン優勝は藤井教授に洗脳された。藤井君なんてあの実務あの社会人経験ないやろ。あのそういう会社に勤めると か分かってないねん。で実務家っていうのは何かっていうと案を現実化していかなあかんから実務なんですよ。現実する事務をやる人なんで、現実に事務をやっていくから実務家なんでね。でその人たちが現実化していくためにはそこをちゃんとやっておかへんと、軽減税率まとまったん？軽減税率の話はまとまったん？まとまったん？さっき揉めてる言ってたけど。でも決まった。え、一兆って決まったはずなん。いや分からへん。いや分からへん。どっちになってんの。もう決まったん。LINE ニュースにまだ上がってこないけど。でも公明党それ飲むんやね。え、藤井って誰？藤井聡っていう人。反都構想芸人。え、自民党が譲ったん？ 1 兆円っていうのは公明党の案？公明党の案ですか？さっき言ったことも嘘になった。いや、嘘じゃないよ。嘘じゃないよ。自民が折れたんか。あ、折れたんですね。わかりました。ただね、これね、言っときますよ。現実化していくにあたってまたね、揉めますよ。だってね、まずこれは、今の話はね、広いグループでどうするかを決めただけでしょ。今度細かい話になっていくと何をどっちに入れるのかっていう話が出てくるね。何をどっちに入れるのかっていう話が出てきて、でこれも大変やで。軽減税率導入ということは今度は食料品の境目決めていかなあかんからね。これむちゃくちゃまた大変よ。ドーナツの話があってね、なんかドーナツ食べる、ドーナツ、例えばこれ外国の例なんやけど、ドーナツを 2,3 個だったらお菓子に入るんだけど、10個も20個も食うって言うんやったら食事に入るっていう話があってね。だから品物基準になるのか、それとも、そのなんていうのかな、カテゴリー何基準にするのかとか、いや加工品も OK って言うけども、加工品 OK ということは、もう全部入る。お菓子とかも、お菓子とかも OK なんや。お菓子 OK なんや。そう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 、ドーナツで食べるとお菓子も OK になった。軽減税率。ほなもう加工者なんか、およそ食べ物は軽減税率をしますって話になったんだけどね。およそ食べ物については決まるってなったやな。わかりました。いや、ここまで譲るって思わへんかったから、自民党が。自民党が、結局あれでしょ？じゃあ、要は、自民党が譲ったやな。ということ
ことは、ということは、もう、あれやね。当初思っていたよりも税金がそんなに入ってこないっていう話に変わるのね。自民党が当初思ってたことよりも税金入ってこないっていうところになったってことやね。うん。え？自民恐る。譲ったからやろ。譲ったんや。わかりました。いや、ここまで大譲歩するとは思わへんかったからね。参議院選挙のことがあるからですよ。参議院選挙があるからですよ。いや、窓口が錯綜したら揉めるでって。だから、窓口が錯綜してまとまらへんかったから自民が譲ったんでしょ。普通、これ譲らへんというところを基準に考えたら揉めるでって話。でも譲ったんやからもう終わりん。うん。選挙対策で全譲りしたんでしょ。だからもうそれで、それやったらなんで今まで逆に揉めてたんや話やんか。早く決めたらよかったやん。だから公明党がごね勝ちしたんでしょ。ごねたんですよ。維新だったら、維新だったらね、選挙のこと言われたってひるまへんのよ。自分たちでなんとかするからって言って。でもこれ選挙やから譲るね。ね。まあまあいいですけども。うん。でも譲ったの？まあ、わかりました。もうポリシー捨てたんやな。自民党がポリシー捨てるとは思わへんかったから。うん。わかりました。まあまあまあ、言い方変わります。自民党が自分のポリシー捨てたんです。ポリシー捨てて、だから大阪で言ったら自民党と共産党が共闘したんと一緒で、自民党は自分たちの意見を貫くことができずに、公明党を丸飲みした、公明党が言うことを飲み込んだってことでしょ。だったらなんで逆に今まで揉めてたんよ話。うん。はい、わかりました。別に洗脳なんかしてないですよ。大阪で公明党の支援なしで負けたのも気になる。まあその辺のところとかも全部影響してんのかな。はい、わかりました。いや、でも僕と自民党が丸飲みすら思わへんかったから、そしたら揉めると思ってたんよ。ということはなんだかんだで公明党はやっぱ強いってことやね。選挙の時はね、すごいポジション取ってるね。うん。何が恐ろしいって、公明党が恐ろしいんやで。すごいよね。だからまあ都構想の時も公明党が最後のイニシアティブ取ってるやろ。なかなかの団体やね。そうですか。うん。まあ公明党の、そのくせ安保法制の時にはひよったって意味がわかんない。ああ、公明党がね。よ、政教分離じゃ。いや、自民党が認めてる以上無理でしょ。組織力やね。すごい、やっぱ団体やな。すごいわ、僕も公明党改めてすごいと思うわ。単独過半数取らへん限りは、なかなか公明党に対して、パーンと跳ねつけられへんねんね。まあこれがまあ民主主義ですわな。まあまあまあ。
軽減税率のことがあるから安保の時は譲ったっても言えるしね。まあなかなかしたたかな政党ですな。はい、わかりました、わかりました。え、公明党、公明党はね、昔僕らがね何十年か前の時には10人に1人って言われてたけど、今もっと増えてんじゃないですか。10人に 1.5 か2かぐらいまでいってんじゃない。うん、あと公明党って実際 の学会員の人以外もなんか学会応援隊みたい、応援準会員みたいな人もいてるからね。なんかそんなんも含めるとかなりの量になります。プレミアム商品券やな、なんだかんだでプレミアム商品券やはい、わかりました。へえ、自民党、これはちゃんと課題をやるんやで。課題って何。はい、ということでね、そうそう、ワトリン、お米来ました、ありがとうございます。はい、ということで夜はね、さっきのカドカードワンゴのちょっと動画見たいなというのがあるんで、それはちょっと見ます。昨日のね松井さんのやつ見ようと思ったらね、松井さんのやつちょっとね音がね、知ってると思うけどノイズが入ってて、なんか超音波みたいになってて、僕が聞いててね気分悪くなったからやめたんですよ。うん、ちょっと音が悪すぎて昨日のやつ。公明党怖いね、やっぱ命狙われるから、僕あんまり顔やっぱ出さんようにしていきますわ。はい、ということでありがとうございました。まあまあそんな感じです。はい、そんな時はささやきまあなんとかできたらいいです。ちょっとね教育の角川のやつ後で、見たいと思いますんで。はい、じゃちょっとね僕もヨガお仕事一通りぐるぐる回ってきて、またやります。メッセージに書いたじゃん、ごめんちょっと見とく、まだそこまで見てないね、ごめんなさいね、ありがとうね。ワトリンということでごめんなさい。放送これ YouTube の方も終わりますんで、ありがとうございました。うん。